まあ、半年がデビューから経ちましたけど、はい、どうですか今までの戦いっていうのは。そうですね、ちょっと落ち着いて走れることができるようになったかなと思っています。まあ、ちょっと、ね、余裕は出てきているとは思うんですけど、やっぱりね、こうまだチャレンジにも同期いっぱいいますし、はい、今回さんのように、まあ、いずれ決勝でまた、ね、対戦ということにはなると思うんですけど、はい、その辺のやりにくさっていうのはありますか。まあ、そうですね、やっぱ、うん、ね、やりたいことがあるんで、そこをうまいこと裏返って、うん、で作戦立てて頑張れば勝てるかなと思います。まだその辺が、はい、先にね、特進というか勝敗した尾形さんなんかはね、はい、むしろ 1,2 番の方がやっぱりやりやすいっていう。あ、そう、うん、やっぱりまあ後ろがしっかりしているとか、そういうあれもあると思うんですけど、どうですか、本気で得点取ってって感じですか。そうですね、しっかり得点取って前の一戦一戦大事に戦ってことが本気大事なことかなと思ってて、はい。チャレンジ4人、ルーキーが斡旋されてますけど、意識する相手はいますか。やっぱ長谷部さんですね、まあ、もう得点上位の人倒したいと思ってるんで、うん、頑張ります。